さてさ、しょうこりでございます。今日はちょっと夕方なんですけど、夕方になるとさすがに涼しいですね。少し肌寒い感じもします。今日この頃です。はい、さあ皆さん、5月病という言葉はご存知でしょうかね。初めて聞く方が多いと思いますけれども、4月から始まり1ヶ月ちょい経って、このゴールデンウィークが終わってね、気持ちがどんよりしてしまうというね、そういう病気あります。僕もです。まあ、運がいいことにと言いますか、ありがたいことにほとんどゴールデンウィークらしい休みがなかったので、そこまで5月病ではありませんけれども、5月は僕、ゴールデンウィークが終わるとちょっと誕生日が近づいてきます。で、何度かその職をね、変えている身ではありますけれども、そうだね、その動画の収録もしないといけないですね。ずっとフリーとして、席を置かせてもらっている、ずっとお世話になってるボスがいるんですけど、その人はね、誕生日の計算方法が少し違うと言いますか、満何十歳っていうものを重きを置いていると言いますか、例えば僕次31になるんですけど、31になるってことは31年目を過ごすから、31歳の誕生日は満30歳をやり終えたねっていう感覚の人で、なので30歳の時その人、まあ変な語弊のある言い方ですけど、何もくれなかったんですよ、誕生日プレゼントをね。あのついでにちょっと飯でも行こうかみたいなことはあったんですけど、ただなんかこういろいろと楽しみにしておけと言っていただいたんで、年がいもなくね、そのボスにずっと翔ちゃん翔ちゃんって呼ばれてるんで、あのそのままの言葉ですけど、翔ちゃんの好きなものを考慮して、決めたよと、もう決めて持ってるよというふうに言われました。いつ用意してくださったんですかって聞いたら、もう去年中に、去年の年末あたりにはもうすでに用意してあるよということで、何をいただけるのか分かんないんですけど、ちょっと僕はネタ振りな感じがするんで、あまり期待はせずにね、しておこうかなと思うんですけど、さあ枕はこの辺にして、今日は何の話をしましょうか。多分この動画の公開は、ゴールデンウィーク明け初めての土日のどっちかだと思います。ゴールデンウィークの最終日の話をちょっとしてもいいですか。あの日比谷に行く機会がありまして、日比谷に行ったんです。東京の日比谷という場所ですね。あの日比谷公園でジャパンフードなんとかパークみたいなフェスティバルだかなんだか、いわゆるご当地のものが、多々揃っているよみたいな、食べ物ですね。僕お酒飲まないんですけど、お酒も数多く出店、地ビールというやつなのかな、全く興味がないから素通りしましたけど、いろいろと、きりたんぽ、お肉、ラーメン、唐揚げ、なんかその辺ビールに合うようなものが、多数出店されておりまして、それを目的に行って、ただこの僕のなんて言ったらいいんでしょうね、そのケチンボな考えからですね、まず当日ものすごい暑かったんですよ。で料理を食べ、でこうプラプラとしておりました時に喉が渇くんですね。でもビールが好きな人だったら、まあ、ビールを飲めばいいんですけど、僕飲めないから、じゃあちょっとその公園内に売っている売店だったり、その出店してるところでもソフトドリンクっていうのがね売ってたりするんですけど、まあまあ300円とか取られちゃうんで、ペットボトルですよ。でちょっとそれ嫌だなと思ってプラプラして自販機を探しながらですね、テクテクと歩いていた時に、それがね、僕お昼ぐらいに着いたんですよ。で夕方から用事があって日比谷に行ったんですけど、お昼ご飯に唐揚げなりなんなりとか歩きながら食べれるものを購入して、喉渇いたな、でも時間あるな、どうしようかなって言った時に、日比谷ミッドタウンっていうね、なんか最近映画館がリニューアルされましたよって、もともと日比谷ってその劇場系が多い場所なんですよ。日生劇場だ、帝国劇場だみたいなのが多くて、そこで映画に関するその映画館も、まあ、どういうリニューアルがされたのかは全然わかんないんですけど、とりあえず入ってみようかなって思ったら、まあそのゴールデンウィーク中の入場制限じゃないけど、なんかこう全部のビル内が一方通行になってまして、決して入るのに立ち止まることはないんだけど、
すごいもうディズニーランドかっていうぐらいのそのなんかレールが引かれてですね、入るのにちょっと苦労したんですけど、いざ目的の場所に着きまして、ちょうど2時間ぐらい、2、3時間あるから映画でも見ようかなって思ったんですけど、もうコナン見たし、レディープレイヤー1っていうやつ見たし、でしんちゃんとか見ようかなって思ったらもうしんちゃんやってなくて、で見たいやつがないなと思ってね、見ることはなかったんですけど、ちょっとそのプレミアシートと言われるですねものが、そういう映画館があったんですよ。映画館というか映画スクリーンか、そこでやってるやつをって思ったんだけど、もう見てるやつしかなかったんで見ることはなかったんだけどね、ちょっとまた行ってみようかなと思いますよ。で結局そのミッドタウンの中では自販機探せなかったんだっけな、探せなかったのか探していないのか分からず、とりあえず出て、で近くにコンビニがあったからコンビニでお茶を買って、最後ラーメンでも食べてから、用事を済ませようと思ったところですね、その夕方なんだっけな、何ラーメンがあったんだっけな、なんかいろいろとあったんですけど、札幌味噌ラーメンみたいなやつがあって、それを食べようと思ったんですけど、その両隣のラーメン屋さんはにぎわってるんですけど、その札幌味噌ラーメンだけにぎわってないわけですよ。ラッキーと思って、まあその日比谷ミッドタウン行く前にまあ唾つけたわけです、僕はね。ここの帰ってきたら食べようって思ったんですけど、ちょうど空いてたからラッキーと思って一つくださいって言ったら、すいません麺切らしておりますと、夜になったらまた入荷するんでまたお願いしますって言われてね、夜そこいないしなとか思いながら、とりあえずラーメンを食べることなく、用事を済ませ帰宅と、そういうゴールデンウィーク最終日を過ごしましたね。非常にいい思い出です。なんかそのフードフェスティバル的なやつって、友達とか職場の人とかと、なんだろう、夜まで結構長くやってるから、仕事帰りに寄ってっていうのには多分ちょうどいいと思います。雰囲気がこう、なんて言ったらいいんですかね、それを目的に行ってしまうと結局ものすごいお金を使うわけですよ。ちっちゃな丼のラーメンでも800円、ちっちゃな、ちっちゃくはないか、普通の大きさのきりたんぽ500円、でなんかお肉 100g、150g、300はなかったかな、淡路牛みたいなやつがあって、 SML のサイズだったんですけど、 M で1200円とかね、結構お金かさんじゃうんですよね、ああいうのってね。しっかりとしたラーメン屋さんで食べた方がいいなって自分に言い聞かせて帰りましたね。さあ時刻は、おお、すごいゾロ目ですね、5時55分、明るいね。今日は太陽どこにあるんですかね、後ろか、明るい、もう夏だな。これからどんどん夜ね、寝苦しくなってきますよ。クーラーをつけるのはちょっともったいないとか、まだ寒いとかね、だけど扇風機出さなきゃ、だけどめんどくさい、我慢して寝よう、睡眠不足と寝苦しい夜が続くと思います。お気をつけください。では、ショーコレでございました。また明日、バイバイ。